過去の交際相手が、まあ、浮気してるなということを感づいた時に当時流行っていたミクシーという SNS から、はい、まあ、浮気相手を特定してあのミクシー友達になって彼氏に内緒でね、あのオフ会しましょうよみたいな感じで遊んで、うん、でその子と写真撮って、まあ、普通に楽しかったねって言って解散して、うん、その当時の恋人に今日ミクシーの友達と会ってきたわって言って写真見せるとか、うんうん、そういうことをしていたという話をしましたね。激強エピソードじゃんちょっとあの頃ちょっとね、あのどうかしてましたから今はもうその穏やかな人間ですけど、ね、あ、そうですか、うんうん、でもさ、その浮気相手の子と遊んでいる時の心中、うん、穏やかではありませんよね。いやでもね、浮気相手の子が、うん、あの自分がねその好きな男の子、はい、私の彼氏、うん、当時の、うん、彼女いるって思ってないかもなと思ったから、まあ女に罪はないという。そっか、そうそう、確かにね。ただただ彼氏を追い詰めたかったんで、ええ、この子は罪ないんだよなということで別になんか普通に話して解散したんだけど、彼はなんて言ってたんですか。びっくりするぐらい目泳いで、ああそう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 なんだ、よかったじゃん、気の合う友達ができたならみたいになってて、まあ、そんなことしたんでね、うん、あの浮気相手とは関係が解消されてましたけど、気づいたら、うん、いやそんなこともありましたね。